スピッツ。危ない。危ない。危ない。お前も浪人魚にしてやろうか。次行きます。マジか。なんだこの話面白いぞ。炎上。外人すげえ受けますよこれ。頭悪いねって言われて。俺もそう思う。こうやって外人こうやってやられますよ。ああどういうやってやって。炎上やってやられます。じゃあバツさん今日はこれを楽しんでください。はい、我々はそろそろおいとましますんで、お疲れ様でした。お疲れ様でした。なんでみんなばっか食ってんすか。出た来たやったー。すいません。ラーメンつって3時間くらいラーメンコールしてやっと行きます。これは石井スペシャルですよ。熱い。もう持ちたくない。じゃあ俺作りますよこれ。あ、待ってください申し訳なかったら、まそんな申し訳ないもの。熱い。いいじゃん。ラーメン食べてる。来た。どうすよ。タクさん DJ してる場合じゃないっすよ。ずっとこねれば出るんすよ。ラーメンみんな食べてる。俺もあれ頼みますよ。うまっ。うまい。これうまそうだ。これうまそうだ。この後ろでね。いい鶏の出汁が出てますね。この皆さん食べましたか。天かすが入るものでグッとこう和風になるね。買い玉してもらう。そういうシステムある。ちょっと待ってればいいんだよ。待ってるな。だって俺は強いわっから。君たち替え玉。替え玉ってコールしてる。そこですぐすぐにパッと替え玉だから。ちゃっちゃっ。タチ悪いじゃねえ。そういうシステムは知らねえだけだぞ。店の前でだって椅子持ってんのはあなたたちだけだもん。ここが明るくていいんだよ。たまたま撮影場所に行かったっていうだけで。ダメだ。いや、もうピノしか食えねえ。ダメだ。ダリコさん、帰りコンビニに。ピノしか食えねえ。もう何にも食えねえ。ピノしか食えねえ。ピノしか食えねえ。ピノが食いたい。いやー、うまかった。あ、お疲れ様です。よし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 。ごちそうさまでした。いやな、あったかいのこれ。あったかいのそれ。きついの。大丈夫ですか主催者。言っちゃいましたけど、うん、なんですか。緑でグリーンベレーですか。あ、ないグリーンベレーですよ。どうですか。じゃあいいです。何で、ね、じゃあ佐々木さん、じゃあ最後の締めのね。今日もいい予測ができました。俺それムカつくんだよ。毎回同じなの。なんよ、あれよ、使えねえんだよ。使えねえっつってんの。なんかあるべって。それだったら最後もうピノしか食えねえでいいよ。あれして、日渡りして。できる、日渡りして。あそこほら、今、囲んでるとこ真ん中走ってって。あれ、それ真ん中バーって走ってって終わるんですよ。日渡り。日渡り。あ、だって全然いけるぜ。まあね、これだとね。いやいいっすね。あ、チェリージャンボリー
チェリージャンボリーチェリーボーイジャンボリーチェリーボーイジャンボリーチェリーボーイだけだとなんかちょっと男女不平等感じる。そうね、ボーイミーツボーイミーツガールチェリーボーイミーツガールね、はい、楽しめましたね。いやー遊びましたね。なんてことで、その前にカカシも行きましたよ。あ、そうですね。そうそう、カカシ行ってテリーボーイで、あ、ドキュカンもあったんですよね。ドキュカンもありますね、うん、なんか今日イベント満載だな。イベント満載だ。3連チャンだよその前石井さんに、石井さんにじゃあちょっと最後に俺総括してもらいましょう。総括してもらいましょう。今日から石井名人って呼んでいいですか。石井名人、石井名人、17連射の石毛人。あ、毎度コーヒーいただいてよろしいですか。はい、はい、お待ちしておりました。ありがとうございます。あ、手元を照らしていただきありがとうございます。最後にいただいて帰れることを、はい、嬉しく思っております。寒い、ね、寒い、イエイ。もう香りが素晴らしいアロマが、アロマが、アロマがグッとスメルが苦味がこう角が立ってなくてマイルドな感じが、苦味が角のタクゾーだよね。立ってんの、はい、マスク君、マスク君ぶん投げていいよこれはいい豆ですね漠然としてますけど、漠然と美味しいです。なんかこうやってるの、めっちゃ腹口サビだ俺食いすぎだ俺大変大変もう無理だべ、もう限界だべ、もう限界、もうピノしか入んねなんでピノ食べたいって言われたの。いや違う違う、ピノしか食えないんです。もうもはや、もう、もう限界ですよ。ピノしか入ってるもはやね。あれちょっと高いよね。え、高いよね。高いよ、高級だよ。高くねえよたくさんたくさんぐらいのね、収入あって、たくさんぐらい200ピノぐらい買えってたわむれでしょ。たくさんがピノ食うなんてのは、おたわむれのたくさんはでかいピノです、特注です。でかいピノです。あ、でかピノ、スケベイスみたいな、スケベイスドーンって、このぐらい1個ピノ。あっほらほら、わかろわかろ、すげー、綺麗。じゃあ佐々木さん、はい、めっちゃ星が綺麗ですね。見えてますか。全然見えてませんね。わでもめっちゃ綺麗ですね。こんな星空綺麗なのってあんまないですよ。しかし楽しかった。楽しかったね。ラーメンも食えたし。そうですよ。石ちゃんラーメン。石ちゃんラーメン。素晴らしかったですね。あれ食えないと帰れないですから。そうですね。最後にいいバーキュームができましたよ。うん、肉の菊池ですよ。肉菊ですよ。イエーイですね。盛り上がってる。そのちゃん豚と牛が。可愛らしいね。可愛いですね。もう少しもあれですね。もう飼ってる佇まいですよ。ね、もう飼ってる牛を飼ってるんですよ、牛だけに。じゃあ最後に、あ、じゃあ行きますよ、いつものやつを。 3、2、1、ファイヤー。
やいやいてかファイヤーって何なんですか、ね